神の皆エスマ。その常識が根本から覆る楽器的な分析を一緒に見ていきましょう。私たち勝手に作った名前で神様を理解してない？いきなりドキッとする問いですよね。実は正しい語念を知らないと、無意識のうちに神様を人間の枠に当てはめちゃうんです。この神学的な勘違い、実は大衆を操る特権階級を生み出すきっかけにもなるんですよ。謎の聖水販売とか新しい儀式の捏造とか、これ全部知識不足につけ込んだ搾取の例なんです。有名な古典リストか、人間の創作を排除したコーランの真実か、資料は圧倒的に後者推しです。信じられます？コーランにはっきり書かれた26もの皆が伝統的なリストにないんです。さらに主って名前は970回も出てくるのに、従来のリストにはゼロ。ありえないですよね。ルールを無視して動詞から適当に名前を作っちゃう行為、これが神学を大きく歪めたんです。神に名前をつけるなんて何様なの？人間の傲慢さをチクリと指す強烈な言葉ですよね。そこで提示されたのが、厳密なルールでコーランのみから年代順に抽出した新パラダイムです。23年間の啓示を年代順に追ってみてください。それぞれの名前の持つ意味が劇的に変わるんです。激しい迫害の時代、どん底の絶望から人々を救い出す命長になったお名前もあったんですよ。宗教と科学の壁なんて幻。エスマは物理学や生物学など全ての学問を包み込んでいるんです。今後500年はこれを超える本は出ない。ある学者がそう絶賛するほど歴史的な偉業なんです。過去の伝統にただ従うか、純粋なテキストから理解をやり直すか。さて、あなたはどうしますか？